まあ皆さんがどうしても自分を釣りたいと思うんだったら、プラス最初のキッチンとかの話もまあ思い出してほしいかななんてなんでこのうぜえの話かな、もう任せちゃった。イカさんのやっぱ出現だったね。あとね、貨物大好き、貨物大好きマン、一路落ちてるって確信してたよね。ピカさんはローラーすればいいって先に言って、それが出現だったね。誰かおならしたい？あーす、レボー、誰か今おならしたよね。ごめんなさい、ピカさん、ピカさん乗るん、ごめんなさい、思いっきりブーッと音聞こえた。なんか今回のあれですね、船は金髪美女が多いですね、やけに。本物だ。あら。あれ、本物だ。もともと誰が本物だっけ、これ。え？エロちゃん？エロって名前に入ってる人じゃないですか。ああ。敏腕マネージャーエロ子なんで。セクシー担当だ。いっぱいだな。ピンクやしね。そうなんす。ああ、お色気の、うん。かわいい。気をつけて。今日はね、15周年、15周年じゃねえ、倍に持っちゃった。8周年ということで。実況を始めて8周年ということでね、皆さんよろしくお願いします。これからも頑張っていくでね、応援よろしくお願いします。オレンジ、うん、あら、死んだ。あー、おお、大変だ。目撃情報はないんですか？ホテキッチンで湧いてませんでしたっけ？っ多すぎてわかんないですけど。キッチン5、6人おったね。そうですよね。そうですよね。覚えてないです。え、そうなんすか？ええ、いや、僕もキッチン湧きだけど、そんないたイメージ。まあ、ちょっと整理、ちゃんと整理すればいいです。はい。はい、キッチン湧きは。はい、当夜キッチン湧き。はい、かきもです。あれ、プテキッチン。ちょっと色覚えきれてないです、多すぎて。プテアさんは見てますか？ピカクロさんを。覚えてないです。あと自分もです。あ、じゃあ5人ほら、okay、 あ、いいっすか、いいっすか、すみません、嘘つきました、嘘つきました。え追いますよ。いや、最高。みんな見て、お互いのことを視認できてないんだなって思った、今ので。あー、面白い。うまい。夏目がインポスターだったら大胆に偽装ができるチャンスでした。あ、続けてください。なるほど。まあ、だから あれだよね、はい、ある種ピカ君がいたとしても気づけてないよねって言いたい。そうですね。一応でも他の人は洗っとこうか。僕はアーカイブでソロです、はい、あ、自分アーカイブ、これ本当。あれ、ええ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 え。アベレージが宿舎前通路を開いて、金庫でタスクやってそのままミーティングボタンを押して、で、センターさんが一緒にいたんで。一人ね、一人脇ね。いや、あ、センターさんと一緒です。はい、あ、宿舎前ね。はいはい。カキさんはどっから来たんですか？え、キッチンですよ。あ、なるほど。あれ、あ、キッチンからそのメインあたりで中野アルマさんとかエロちゃんと会った感じ。トウヤさんかな？トウヤさんは見たかな？うん。東屋さんはあのキッチンは行って展望デッキに入るの見ました、俺は。あ、それだけ見たわ。はい、回線やってました。聞きました。エロちゃんどこでしたっけ？メイン。はい。アルマさん、ごめんなさい、どこでしたっけ？アルマキッチンから武器庫エンジンメインで、メイン最終。はい。僕が一番最初にキッチンから抜けてます。もう即上入力して。あとは、キッチンで行ってないところとか、コックピットとか、誰も行ってないですか？とか、その辺の話したいですね。キッチンからどこに行ったのか情報欲しいね。
あらあらあら。あら。ガッチ。え、マジか。シンドル。ニキルか。センターさん最終目撃、僕シャワーの上側で助け合ってて、多分下側に降りてくの見ましたね。で停電直しました。プテハシさんはトウヤが最終かもしれないんですけど、メイン右上の女性のところにプテハシさんを残して、メインエンジン宿舎前右上でボタンを押した感じですね。じゃあメインシャワーらへんで、ちょっと待って待って、はい、どうぞどうぞ。アベレージさんってどこで停電直しました？宿舎、あ、宿舎、昇降機、貨物ですか？貨物で直したとどっちに行きました？はい、下、右側で、ありがとうございました。ギューってやつ。ああ、オッケーです。はい、ギュー。ギューって何？ギュー。ギューでしょ。ギューって。はい、ああ、はい。誰やったっけ？ああ、俺は、どうやってアーカイブで入って、なんか、アルマさんとか、安倍さんとシャワー室で会って、で、今、宿舎前まで来てます。メイン通って。あ、オッケー。僕、ずっとコックピット見てたんですけど、お、エレクトリカルにいたの誰だろう？いないのか。あ、一瞬行きましたね。あ、違う、セキュリティかな、セキュリティ。あ、僕です、僕です、うん。エレキセキュリティ僕だと思います。うん、あ、じゃあエロちゃんは多分ほぼ無理で、その段階でメインにシャワー室に、うん、アーカイブ1、貨物1とかがあったんで、うん、まあエロちゃんは難しそうかな。あ、オッケーです。アベリーさんも多分弾いていいと思います。僕最終貨物の上のダウンロードのところにいるんで。うん。うん、おお、なるほど。これでアベリーさんが。貨物いる、そう、貨物とか怪しいけど結構。あ、いや、停電を直してるっていうのが。はい。他に直してる人が出てこないんだったら、僕でいいんじゃないですかね。あ、そうじゃなくて、貨物とかにいる人は怪しいですよって話ですね、僕は。別に直してる直してないではなく。アメヤコさん、結構あるんで。はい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 。コミュニケーションはついてなかったですか？コミュニケーションついてた。コミュニケーション。あ、それ自分です。はい。もうずっといました、コミュニケーション。かなり長い。うん。はい、ずっとです、本当に。じゃあアメリカさん今言ってるのは最終的じゃないからね。あ、僕ちなみに25秒ぐらい見てるんで、はいはい、なるほど。最終位置であればトウヤミーティングで貨物の方、はい、貨物の方はそうですね。貨物た多分シャワーに位置ありそうですかね、僕目線ですけど。なるほど。うん、シャワーかメインに位置はいそう。いやー、やられたわ。お疲れ様です。お疲れ様です。やられてしもうた。殺意の波動を感じたんだけどな。逃げれなかったな。私は殺意の波動を感じ取れずに殺されましたね。感じる間もなく。感じる間もなく。なんなら停電で仲良く動こうって言いながら動きながら殺されましたね。なるほどね。停電中に重なってきたから、ああ。それはああですね、確かに。そう。おはようございます。ライボです、はい。あ、いいですか。はい。もう実施点だと、うん、まあほぼほぼ東野柿の二郎だと思ってる。うん、なるほど。そうなります。でもシャワーして死んでたんなら、うん、アルマスアベもありますよね。でそうだから実施点では東野柿、うん。あ、てかまあそうですね。僕の発言を正としてしまうと、夏目先生とエロちゃんがほぼ、あ、てかまあ、うん、夏目先生はまあほぼなくて、エロちゃんもおそらく、まあ、アドミン僕全部を正確に見てるわけじゃないですけど、エロちゃんも厳しそうかなと思うんですね。セキュリティ結構長かったですね、うん、エロちゃんしかも。長かったっす。そうですよね。なので結構厳しいと思ってて、まあ、あるとしたらエロちゃんがセキュリティ誰かやってて偽装しているパターンぐらい、うんうん、しかないので、まあ、そうなると、まあ、アルマーベレージは東野柿に結構僕もなりそうです。うん。小屋さんと柿さんの経路って教えてもらったんですか？トウヤさっき発言した通り、メインホールの除染にプテハシさんを置いて、そこからエンジン宿舎、ミーティングルームでボタンを押して、一番最後にミーティング階段登った人誰かいたと思うんですけど、あ、ちなみに最後ミーティングに1あって、上にも1あ、あの昇降機に1あったように見えたので、多分ミーティング昇降機のあたりに2人いる。いや、俺です、はい、なるほど。柿さん、その前は、はい、アーカイブ脇で、安倍さんとかアルマさんとシャワー室であって、メインエンジン宿舎昇降機の下って感じ、うん、で誰ともすれ違ってないです。あ、多分そこら辺センターさんいたと思うんですけど、柿さんだと見てなかったんですかね。見てないです。ごめん、少しだけ時間ください。あとアルマくんって最初の時って最終メインって言ってましたよね。メインだったと思います。違うかな。僕ね、エレクトリカルで最後アルマくんを見てて、動いた時になった時に
一義そうなのかなというのがちょっと思っちゃってる、うん、ぐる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 やってました。申し訳ない。あメイン入りましてエレクトリカル下のぐるぐるやってました。オッケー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 。ダウンロードいたとこみたいな発言って何だっけ。スキップしますよ。ダウンロード、まあ、あんまりちょっとすみません。最後のは本当の可能性もあるんで、そんなに要素にはしないでください。申し訳ないです。はいはい。おお、やるじゃない。やるじゃない、今の推理。素晴らしい。うん。カキさんなのかな。カキさんなんですか。カキさんなんですか。カキさんなんですか。僕プティハさんに殺されました。あら。じゃあプティハさん、これはそれは合ってる。合ってるのか。じゃああれ、うん、あのセンタンさんを手かけてしまったことを悔いて自殺ってことか。そう。そう。よかった、プティハシさんにそういう両親がまだあったんすね。なんであるよ、最初の塊でしょうが。確かに最初の塊でしょうが。でも優しさの塊だったらそもそも人殺さないのでは。まあ、先端のこと3年ぐらい好きだからね、僕なんか病んじゃって、それで振り向いてくんないから。見てしまった。ベッドから出るところ夏目先生が目撃してしまったみたいだ。お見たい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 。あ、これはどこだ。ナイスナイスナイスでしょう。ナイス、あの東野夏目ローラーで一郎します。カキさんが自白してくれました。アルマの視点めちゃくちゃ正しかったね。自白って何。もうほぼ自白です。アルマの視点から言って遠野カキでカキさんが間違えてボタン押しちゃった系ですね。目の前のベントのベントが開いて、昇降機右のベントが開いたんですよ、うん、で、そこから遠野さんが出てきました。で自分もたまたま停電自分開いてたんですけど、閉じて上に上がるタイミングで出てきて、ちょうど遠野さんがで、自分はヌーンを使って左に逃げました。はいはい。で、ワントンヤスが左に面倒に来てみたいな、それを繰り返しまくってたらカキさんがボタンを押してくれたので、カキさんナイスボタン。先に言われちゃったんですけど、ヌーン使って、逃げてたのはトウヤの方で、停電直したのがトウヤです。で、夏目先生が、あ、本当ですか。あ、じゃあ、はい、いや、ちょっとタイミング同じなのかもしれないですけど、まあ、トウヤ先生直したと思って、どこが開いてたか言ってくださいよ。自分は直してなくて開いただけ、左と真ん中が開いてました。エラちゃん合ってます。一番左だけでしたね。で、真ん中直したのが多分トウヤです。で、ここまであのリスクと情報出してるので、まあ、割と信じてほしくて。で、ただ、整理をするとさっきの犯行で、まあ、トウヤカキに色疑われてたんですけど、トウヤ目線、まあ、夏目先生確定の、まあ、相方アメネコさんかなっていう感じですかね。あ、まあ、そうなりますよね。はい、あ、一応カメラ見てたんですけど、金庫室の左から右に行くカキさんが見えました。うん、くらいですかね。うんうん、いやマジでナイス、カキさんにがでしょう。ボタン隠しろでしょ。トヤカキさんすごいね。いや、ちょっと確定だね。確定の理由は何ですか。アルマの視点を借りてますね。いや、うん、なるほど、ね。まあ、確かに僕もアルマさん死んでて白くなってるんだったらみんな視点もそうなんか、うん、はい。まあ二郎精査した時の僕は小屋さん入れましょう。あのローラーをお願いしたいです。夏目先生とローラー、そうです、そうです。ただこのままローラーしないと1キルで負けです。しゃー、なんてことだ。自爆スイッチは自爆スイッチ。きつ、自爆スイッチ。君のはどこにあるんだろう。あれは自爆スイッチか。自爆スイッチでしたね。あれがいわゆるそれか。あれがいわゆるそれですね。トラップカードオープンか。ワンチャン切ってると思って押したのかもしれないですね、夏目先生。あー、かもしれないですね。もったいな、ちょっともったいなかったかもしれないですね。まあまだリアクター巻きありますからね。うん、全然全然。はーい。昇降機の右を直したのが、はいはい、はい、誰？左阿部です。夏目です。夏目先生、右夏目です。全員いました、昇降機のとこに。まあエロちゃんとか来たぐらい。まあ洗う必要はないですね。うんうん、そうっすね。
いやー、自白ボタンありがとうございます、柿さん。では柿さんに入れてみますけど、まあ皆さんがどうしても自分を釣りたいと思うんだったら、プラス さっき最初のキッチンとかの話もまあ思い出してほしいかなーなんてなんでこのうぜえの話か、まあ、アベレージさんが無理っていう証言が有馬くんから出てるから、アベレージさんまず弾く、でまあね、僕まあこれ結構僕の責任で間違ったら謝るんですけど、結局僕ダブルキルにほぼ見えるんですよ、さっき、動きからかなり動いてる動きが多かった上で、ボタン鳴るまでが30秒以上経ってるとは思えず、っていうのは僕がアドミン確認してから30秒以上経ってないと思うので、主観の話ですね今してんのは、はい、でその上で夏目先生がセキュリティにいるのでダブルキルだった場合、夏目先生って白くなるじゃないですか、うん、っていうことなんですよね。まあローラーで終わるんじゃないんですか、じゃあ。うそ。じゃあ夏目先生つって、これつこう。カキさんで終わりです。まあ僕目線は夏目先生は釣れないんですよね。だって俺がここで言うべきことは、アメネコさんのアドミン偽装、もしくはエロちゃんのセキュリティ、何やったっけ。あ、セキュリティ主体が、要は、セキュリティが主体でですよね。そうそうそう。うん、エロちゃんが嘘ついてる。それはあるんだよな。そう。全然ある。だから次ローラーするんだと俺の方がいいと思う。あ、でも俺は1日目のキルに関しては俺柿さんだと思ってたから、えピカさん、あ、自分のアドミンを信じてみるわ、ごめんなさい柿さんじゃなかったら、いやこれは夏目先生に騙されてます、マジマジで、おガチで、こっから勝負だ、リアクター鳴らしてくれ扉でこれ嘘だな、ガチガチいやガチじゃないっす、ガチ完全に、アルマさん殺したのミスりました、あでもアドミン見てたんで、もうなんか反射的に殺しちゃって、あ出ちゃいますね、手がついそうなんですよ、伝統からそうなんですよ、いや、トウヤ、夏目先生をキルし損ねたんですよ、いやそう、あの目の前で弁当入ったからあれ誰か殺して逃げとるんかなと思ってガチでナイス、えめっちゃあれまあ危ねえと思いながら終わったって思いながら左右移動しまくって、超高級使ってる人強いよねあれね、逃げれるよね、強すぎる、ね、逃げちゃいました、いやでもいい判断でしたけどね、最後ね、夏目先生にムカついて投票集まるかなと思ったんですけど、そんないや、わかる、わかる。あの場面やばかったっすからね。でね、僕ね、まあ、アドミン、自分は見ちゃってるんで、アドミン情報の自分の目を信じるなら、まあ、夏目先生はダブルキルだと思う。ああ、入れたかったけど、やっぱムカつくから入れてます。ムカつくけど、そう、ムカつくけど、アドミン情報のせいで、そう。マジで、25秒間ぐらいずっとコミュニケーションから動いてなかったですからね。ムカつくけど、ムカつくけどね。ムカつくけどね。まあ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 、ムカついてもろてね、まあ諸説あるね、はい、他が動きすぎてるんでね、コミュニケーションしたいだけはないんですよね僕目線、確かにそう、だから夏目先生白くなっちゃったんですよね、残念、実は死体エンジンでしたね、プテハシさんの、あーなるほど、じゃあ結構直近ですね最後、そうで、メインから直近に渡ったあれで、宿舎前でボタンですね、結構死体でしたね、うわ、センターさんどこで死んだんすか、メインの一番右の方、メインの一番右、あ、じゃあカキさんが、そうです、なるほど、いやじゃあ最後はもうほんと夏目先生ムカつくから釣りましょうって言うしかいや、それだったらワンチャン釣れてたかもしれないですね、うん、全然あったな、それ言ったら、それ言われたらちょっと僕ももしかしたら入れたかもしれないです、うわ動いちゃった、これからそうしよう